はい、やっと人の来ないところを探してきたら、こんなところになってしまった。白砂はね、まだちょっと、途中っぽいんですよ。入れ替えが終わってなくて、半分白砂で、残りがまだちょっと残りの砂が入ってるところがあって、で、前はベンチとかもあったんですけど、ベンチが撤去されてるので、ちょっと砂の上で引くのは、むずいので、いろいろ探し回ってですね、ここが、こんなとこで。落ちたら怖いんですけど。あっちが釣りをやってるところの、あっちの突端で引きたかったんですけど、あっちの突端の手すりが壊れてて、先っぽまで行けなかったのと、さすがに釣りやってるところで、ウクレレやったら超貧縮だから、とりあえず戻ってきて、今日は富士山が見えないですね。残念ながら。だけど今、ちょうど先っぽに細長い建物が、あれがスカイツリーです。はい。で、今ちょっと、だいぶ入り込んじゃってるので、木が植わってて見えないんですけど、私のオフィスビル、アパホテルとか、あの辺が映ってて、ここがヨットハーパーですね。今、魚眼で撮ってるんで、結構広い枠撮れると思う。さっきまでスケートボードやってた子がいたんですけど、いなくなって、のでもうちょっとあっち側に寄ってもいいかなと思ったんですけど、あっち側だとこの細いこれしかないんで、そうするとやっぱりね、これぐらいないと怖いです。うん、ランニングしてる人もいますね。このスペースがないとちょっと厳しいんで、まあ白浜はまた気が向いたら寄ってきます。そう、とりあえずここはね、ドン付きになってるので、よっぽどの人がじゃない限り、来ません。はい。それでは一回、またもう一回ぐるーっと回って、今なんだっけ、曲、波の音に消されて、あんまり聞こえなかったと思うんですけど、とりあえず、間違えなかったので、アップ予定です。